静岡市の静岡茶市場で今朝新茶の初取引が行われ、最高値は1キロ当たり120万円と高値での取引となりました。国内での緑茶の消費量は低迷する一方、海外での需要は拡大。その背景には何があるのでしょうか。よー、はい、今朝静岡茶市場で行われた新茶の初取引。気温の高い日が続き、茶葉の育ちが順調なことから、過去最も早い日程での初取引となりました。最高値で取引されたのは、清水区両河内で栽培された高根の花で、1キロ当たり120万円の値がつけられました。いい仕入れができたなとは思います。納得してもらえる品質でないといけないし、それに見合った金額をつける、使命があるとは思ってたので、少し緊張はしました。一方で、総務省調べの世帯ごとの年間のリーフ茶の消費量は、ここ15年ほどでおよそ3割減少。近年、茶業界を取り巻く環境は一段と厳しさを増しています。いただきます。やっぱり新茶のうまみは格別です。国内でのリーフ茶の消費量が減少する中、海外での販売に力を入れている企業もあります。静岡市葵区の茶商浜茶園は、現在販売先のおよそ6割が海外。アメリカや東南アジアをはじめ、ヨーロッパや中東を含めたおよそ40カ国の企業などが取引相手で、売り上げは年々伸びているといいます。コロナ明けで普段海外でお茶を飲んでくれている方が今日本に来てくれているというタイミングなので、新茶をですね買っていただけたらなと思ってます。乾杯。乾杯。Well, thank you for coming to Japan. 今日も新茶の取引に合わせて、カナダでカフェを経営する女性が訪れていました。I've never had a Japanese tea that has such a strong umami taste. The taste is very unique to the North American palate. 財務省のデータを見ても、緑茶の輸出量は年々増加傾向で、2021年には6000トンを超え、15年前のおよそ4倍に。専門家は、海外での健康意識が高まっていることが人気の要因の一つと分析します。特に健康効果がですね、に対するエビデンスが非常に多く出ているんですね。まさに緑茶は体にいいんだというふうな認識がですね、世界中に定着してきたというようなことが一つの大きな要因ではないかというふうに思っております。